ガリレオ砲弾をご覧の皆様こんにちは、武田邦彦です。今日はエネルギーの2回目といいますか、原発をやめたら経済が大丈夫なのという、こういうですね、直接的なお話をさせていただいておりますが、まず全般はですね、実は今の日本の電力費自身が異常な状態にあって、その中で産業が行われているので、もしも日本の状態を普通にしたらこの2分の1以下になる、そこから計算をしないと考えないといけないということをお話しましたが、2回目はですね、資源の枯渇の問題と、原子力発電が現実的に続けられるかという2つの問題についてお話をさせていただきます。よくですね、こういう議論ありますね。エネルギーセキュリティが必要である、石油に過度に頼ってたら日本は資源がないので危ない、したがってエネルギーの多様化を図るべきである、したがって、ウランといいますか原子力をやるべきである、こういう議論がありますが、これはですね1970年の議論なんですね。これをまだ引きずってるのかわざとやってるのかです。つまり1970年においては日本の電力の約 70% か 80% を中東からの石油だけに頼っておりました。これが石油危機の一つの危機金になりました。その後日本もですね、石油、天然ガス、石炭というふうに化石燃料も非常に広く使うようになりましたし、また国もですね、中東ばかりでなく他の国からの購買もすると、こういうふうになってまいりました。でウランもですね、やっぱりそれと同じなんですね。石油、石炭、天然ガス、ウランというのはともにですね、いわば化石燃料なんですね。でそれを炊けば熱が出るというものです。でこの中で一番資源寿命の長いものは現在の状態ですよ。現在の状態で資源寿命の長いものは石炭、それから次が天然ガス、3番目がウラン、で一番短いと言われているのが石油であります。これは私は資源が専門なんですが、私の考えとは違いますが、一般的には石油が一番短く、それからその次がウラン、それから天然ガス、石炭という順序で、なくなっていくだろう。大体石炭の寿命は今、これは私と意見違いますが500年ぐらいと言われておりますので、大雑把に言って、全体的に500年から700年ぐらいでなくなると言われております。そういった中でのウランでありますから、これはですね、石油、石炭、天然ガスを世界各地から買えばですね、ウランというものは別に使う必要はない。これは日本ではちょっとこういう変な議論があるんですけども、アメリカとかヨーロッパではその原子力をやるから資源の安定供給が図られるという話はもちろんありません。それはウランというのはもちろんこれ資源ですから。それからウランの場合の方がカナダとかオーストラリアとか資源国が限定されてますんでね、その意味では天然ガスとか石炭の方がセキュリティという意味ではあると思います。ただエネルギーセキュリティというのはですね、基本的にはもうないんです。つまりですね、中東が一人でやってる時はエネルギーセキュリティがありました。セキュリティがあるということはですね、輸出側は輸出しないという選択ができるっていうことですから、これはかなりですね、資源が限られてて、それを出荷する国が少ないっていう時に限られます。現在はもうエネルギーを出荷する、資源を出荷する国はすごく多いということですね。こういうことで、私はエネルギーセキュリティ言うなら自動車セキュリティもあるし、日常的に使うシャンプーセキュリティもあるし、何でもセキュリティはあるんだと。自動車工業がない国は自動車セキュリティって騒がなきゃいけませんよ。だって自動車ってですね、エネルギーがなきゃ作れないし、自動車がなきゃ救急車も作れないわけですから、その意味では工業製品は全てその意味でのセキュリティがあるんですけど、実際上セキュリティがなくなるのは供給サイドが過剰でなればセキュリティがなくなるということで、現在の世界のエネルギーはエネルギーセキュリティはないと思ってます。ただこの問題は長く話しますと、ちょっとこの今回の目的外れますのでですね、ちょっと割愛いたします。じゃあ今後どうなのかというとですね、今後はもう全く心配ありません。私はもともと心配ないと言ってたんですが、このさっき言った石油、石炭、天然ガス、ウランに加えてですね、シェールガスというのが出てきたんですね。これ出てきたというのは実はね、出てきたんじゃないんですよ。前から専門家はよく分かってるんです。だから専門家はそれが分かってるから大丈夫だというのはそこにあるんですね。ただシェールガスは石油、石炭、天然ガスがある程度なくなってこないと掘り始めないので、一般の新聞には載らないというだけですね。例えばこれ簡単に説明しますとですね、もともと地球の下にはシェール、つまり板、岩ですね、岩のこう板状の岩なんですけど、その岩の間に油とかガスが山ほど詰まってるんですよ。
でこれはですね、石油のもともとのできる理由からですね、どっかにあるんじゃないんです。もう全面にあるんですよ。我々のこの地下にずっとあるんです。2000メートルぐらいのところに帯状にあるんですね。でどこを掘ったら出てくるっていうんじゃないんですよ。どこを掘っても出てくるっていうものなんですね。でそのうちガスですからブクブク漏れるやつがあるんですね。で漏れたやつが上に行って地上に出ちゃうわけですけど、昔大昔。ところがね、シェールそのガスのですね、このシールド層っていうのがあるんですよ。それがね、こういう形をしてる、山形形してるときは下から2000メートル下から漏れたガスがそこにこう溜まってくるんですよね。これが従来の天然ガスなんです。でそこのところにパイプを差し込むわけですよ。もちろんで、人ですから、ね、2000メートル下のね、岩の間に染み込んだ油なんかを取るよりかは、それからブクブクブク出てきてこう山上のところに溜まってるガス田にパイプ突っ込む方が早いから、もちろんこれをずっとやってるんです。これが実は天然ガス。それから今こっちここにあるやつはこれシェールガスって言ってるんですけど、2000メートル下、これはもう天然ガスなんですよ。本当同じなんですよ。漏れたものが天然ガスで、漏れる前がシェールガスですから。で人間はですね、突っ込みは取れるっていうとこから取るっていうだけなんですよ。当たり前ですよね。でこれが取り終わると深いところに行くと。でこれがまあものすごく進んできたわけですね。まあ僕なんかは資源ですから、まあ、1980年ぐらいから一生懸命シェールガスの掘り方を研究している、アメリカが中心に研究しているわけですが、それはもう見てるわけですが、しかしこんなになると思わなかったんですよ。実は今どうなってるかというとですね、上からパイプをね押し込んでいくんですよ。ずっと2000メートル、2000メートル差し込むとですね、検出器ちゃんとついてて、あ、オイルシェルの層に入ったなとかと思うわけですよ。そうするとキュッとこう曲がるんですよね。で曲がった後ね、今度は8つに分かれるんですよ、パイプが。それでそのままグーっていくんです。それで地層がこうなってますとね、差し込んだパイプはこう地層に沿ってこういくんですよ。そうするとですね、8本の、まあ8本とか言えないんですけど、まあ簡単に言えば8本のパイプがですね、地上は1本なんですけど、それが8本に分かれたやつがこのうねってる地層沿いにこう掘り進んでいくんですよ。それでバーンと高圧スチーム出してはですね、その反動で、もちろん地下ですからね、ガーンと出すとどっかからガーンと出てこないと釣り合いが取れないんで、バーン出てくるんですね。それがバーンと取るっていうやつですね。これはまあいよいよやろうかってことになってですね、アメリカは戦略的なんですよ。石油を見ながら、ずっと見ながらやって、バイオス燃料との2007年にやるんですよ。でこれが成功するんです。つまりトウモロコシが値段が上がるんです。あれは燃料としてはいらないんです。しかしバイオ燃料を2007年にやらないといけない理由があった。それはまあ農業団体の圧力もあるけど、その後にシェールガスを掘り始めますからね。掘り始めたらバイオガスをやるチャンスを失うので、そこでブッシュ大統領がブラジルに行ってですね、今ならシェールガス、あ、バイオ燃料やるぞ、エタノール、ね、燃料やるぞ ってバイオエタノールが出てくるわけですよ。日本はもうそれだけ、僕あの時ずいぶん関西のテレビで違う違うって言ったんですけどね、まああんまり多勢に無勢でしたけど、それでトウモロコシ価格をグンと上げるのに成功したので、アメリカはそのフリーハンドになったので、それで今度は2009年からシェールガスの本格的な採取に取り組みます。そして今年っていうか去年ですね、まあ我々が原発でワーワーやってる時ですけど、その時に出てきた油がですね、ミリオンブリティッシュサマルユニットっていう単位なんですけど、それあたり、まあ、12ドルくらいかなと言われてるやつが、言われてたやつが3ドルで出てきたんですよ。それで大きく今は値崩れしております。ただ代表に掘りますんでね、バーンってやることに地震が起きるんですよ。アメリカの中央部で今まで震マグニチュード3ですからね、日本ではもう地震のうちに入らないんですよ。人間にも震度1もありませんけど、そういった小さい地震が30回だったやつが年間30回が500回に増えておりますが、まあ地盤がガーッガーッと揺れながらですね、そこの部分の油を取るっていうですね、このシェールガスはですね、実は全世界ありまして、もう調査がですね、アメリカ大陸は全部、ヨーロッパ、北アフリカ、南アフリカの一部、それから中国、インド、オーストラリアが今終わったところなんです、探査が。で今からアメリカ中部、中東あたりをやるんですけど、今までの状況を見てますと、今までのようにここが鉱山だっていうんじゃないんですよ。ここが石油を取れるんだっていうんじゃなくて、もう全面なんです。それで例えばカナダですとね、だいたい国土の10分の1ぐらい、アメリカでも5分の1ぐらい、ブラジルの3分の1ぐらい、これ全部ベタッとありますからね。どっか今まで見た山の、地中に山があって、その山の頂に溜まってるから、そこに突っ込まなきゃいけないっていうんじゃなくて、
に広く広がってるわけですから、どこでも差し込んでそして横に行くっていうね、まあ、そういう形になりますので、エネルギーセキュリティは完全なくなります。それからエネルギー産出国というのもなくなります。日本はね、微妙なとこなんですよ。日本はですね、大陸が新しいんですね。大陸はもちろん日本大陸じゃないんですけど、日本の土ってのはものすごく新しいんです。砂でできた土なんですね。ですからもしかしたら日本はないかもしれないですね。島国だけでないという、ことなんかじゃない。東シナ海とか瀬戸が出ますね、多分。ですからもう東シナ海、尖閣諸島でも持っとけば、それから、シェールガスが。大体500メートルぐらいの海の深さは全然関係ないですから、2000メートルとなきます。陸上か海上かは全然関係ない。まあ、日本は、海上面積、陸上面積全部合わせますと、経済水域で世界の6番目の国ですから、その点ではですね、まあ、海上から通るということになると思います。そういう意味では、原子力発電所をやめるとか、自然エネルギーやらなきゃダメだなんて話はもう一切ありません。それは経済とも全く関係ありません。もう世界はですね、あと50年も経ったら全部シェールガスで行くはずなんです。理屈的にそうなんです。それからその次にオイルサンド、オイルシェールできますけどね。まだまだあとあるんですけど、まあ、一応ここ2000年ぐらいはシェールガスで人類をやっていくんじゃないかというふうに思います。それからまあこれはこの番組でも再々言いましたけども、原子力発電をですね、やめたら経済に問題があるんだ。これは僕ね、多分違うんじゃないかと思うんですよ。言ってる本人が違うと思って言ってるんじゃないかと思うんですね。やっぱりですね、まあ、基本的には2つ理由があるんですよ。一つはですね、今核廃棄物、これがですね、130万本ありますね。これはもう大変なんですよ。で、日本人は今原子力発電所電気はもらいたいけども、核廃棄物はやらない、嫌だって言ってるわけですね。じゃあどうするのって、こんな危険、どうするのって、いや危険だから嫌だ、じゃあ危険だからどうするの、いや子供に任せる、こう言ってるわけですよ。じゃあだって子供が危険じゃないのって言ったら、いや俺じゃないからいいよ。これが今の大人なんですね。この前岐阜で講演しましたら、岐阜に核廃棄物の貯蔵候補地があるんですが、もう絶対反対してくれって言うんですよね。で僕はですね、講演会で申し訳ないけど私は反対しない、なぜならば私の世代で核廃棄物を処理しておかなければ子供につけを回すだけだから、それをもう130万本ですよと。でだからそれはいくらなんでも我々でやらなきゃいけない。そしたらその方がですね、だけど危険なんじゃないですかって、地中に埋めたら、え危険ですよと、いや危険だったらダメなんじゃないですかって、いや僕の子供はもっと危険になりますと、まあ、こういうことですね。今私名古屋に住んでおりますが、名古屋市に言ってんですよ。名古屋市の下に核廃物を埋めよう、名古屋市の人が使った原子力発電所はしまおうと。だってですね、この前名古屋で言ったら、どこの地層が安定してるんですかって言ったら、まあそれは科学的に聞かれたわけですから、しょうがないから岩手県と高知県の地下300メートルが安定してますと答えましたけど、だけど岩手県と高知県の人は嫌ですよ。だからやっぱり使ったところが処理をするっていう、この原則を作ってから。この前、ね、アメリカの裁判でですね、アメリカの今度の新しい原発の認可をですね、はそこの原子力発電所から出てきた廃棄物をしまうところが決定するまで認可しない。それはそうですよね。当たり前のことですよ。赤ちゃんが可愛いから子供を作る、だけどおしめは嫌だと、汚いから、でそんなのダメなんですよね。だからそこのところがやっぱり、一つ大きな問題です。もう一つはやっぱり核武装ですね。私は日本の原発は核武装のためにやってると思います。核武装をやる必要があるかもしれません。そこは国民で十分に議論して核武装をするべきかどうかを決めるべきですね。私は核武装反対ですが、賛成の偉い方もよく知っております。しかし核武装をやるんであれば、電力費で国が金を出すんではなくて、やっぱり軍事費で出すべきですね。やっぱこれはですね、こんな膨大なことですから、正しくきちっとやらないといけないと思います。ですからまあ今度ですね、今これを見ておられる方が、原発がなくなると経済が厳しくなるという方がいたら、あなたは核武装についてはどういうふうに思われますか、日本の原発と核武装はどういう関係ですかという質問だけはしてほしい。それ相手がどうお答えになるかは別にして、そこのところがやっぱり論点になります。臭いものには蓋をしろではですね、日本はこれから立ち行きませんので、やっぱり正面から原発問題と核武装問題、それと経済の問題をですね、総合的に考えていかなければいけないと思います。